のどか、大きな騒音は聞こえませんが、悲しいことにね、小さな換気扇回ってるんですね。私の耳には聞こえてきてしまう。耳で聞こえてるというよりは、もう頭がちょっと痛かったりとか、そういう不定収束が出てきているので気づくんですね。耳を澄ますと、ちょっと外に今行ったんですけど、ちっちゃい換気扇が回っているような音がしました。お家のね、横を見るとちっちゃい換気口が見えるんですね。向こうの室外機というか肺呼吸ともね、ちっちゃい換気口は2階にもあるし、こっちを向いてるし、2階のこの窓の右の方にもあるんです。こんなちっちゃなものでも反応してしまう私は厄介です。そしてとてものどかで静かで心地よいこの静けさ、静寂さ、そういう時に限って目立つんですね。でも他の騒音がないだけでだいぶ体は楽なんです。なので少しずつ体力は回復できています。